残念なんですけど、梅雨雨で外遊びとかできませんよね。しかも今だとコロナウイルスということで、外遊び、公園とか友達とかと遊ぶのもなかなかできません。そんな中、私たちは家で最近ハマった遊びがあります。それはウイグルの女の子たちが昔からやっている伝統的な遊び、ベシタシです。使うものはこの5個の石。ベシタシっていうのはまず1つのやつをこれやってるんだから取ってこの5個の石は小さすぎも大きすぎもじゃなくて、大体これくらいがいいですね。立体感がある。平べったすぎてもやりづらいです。自分の手にちょうどいい5個をちょうど持てるくらいのやつがいいです。私はこの5個がちょうどいいです。そして大きさ的にもこの5個の中でこれを5個で使います。この石だけじゃなく桃とかの種とかあんずの種などを先っぽとかを危ないので床で削ったりしてそれを使う時もあります。だけど今の時代だとプラスチックありますよね。そのプラスチックのダイヤモンドとかを使う人もあります。それはちょっと難しいんですけど、石がちょうどいいです。私たち今日時間をかけて見つけた5個なんですけど、それでは始めたいと思います。だけどさ、これ名前があるんだよね。その名前を紹介してくれるかな。ベビちゃん、これがアンドチョウ、これがバエルチョウ。で、なんでそんな意味なの？どういう意味かな？お母さんの石と一番お母さんが子供をする。私たちはなんでこれをお母さんにしたのか。本当ではでっかくて一番でっかいお母さんみたいな石をやるんです。で、はい、ルール説明をします。ルールは簡単です。少し小さい子で難しいかもしれない。まずこうやって投げますよね。こんな感じで投げます。それから今こう本当は動かしちゃいけないんですけど、一つアンヌチョ、お母さんの石を取ります。そしてこのお母さんの石をこのお母さんの石を投げてます。私の番をやりたいと思います。はじめにこれをどこにできるかな。2個で終わっちゃった。いや、相手の番っていうか、サリちゃんの番です。はい、今日この子たちはまだ小さいし、まだちょっと想像できないので、ハンデをあげたいと思います。ハンデは特別です。ハンデは今私はこうやってやって、チョコ取ってこうやってやりますが、サリちゃんたちはちょっと特別ハンデなんですけど、ずるいですけど、だってこれは無視してこのまま取っちゃえばいいです。ずるいですよね。だからこれを投げてこうやって。どこに入っても無視してこれを取っちゃえばいいです。それって大丈夫ですか？はい、じゃあさりちゃん頑張ってね。はい、じゃあさりちゃんは裏に怒っちゃったんで、この責任は終了ですかね。いい感じしてないのに終了ですよね。じゃあはい、さりちゃんは5球で終わり、私も5球で終わりです。また次の時は5球で終わりになります。動かしたね、今。動かしたね。もう始めたね。動かしたね。次の人見て。こうしたらね、こうだ、自分の前に投げるの。こうやって、これをここに置いて。後ろに投げないで前にね。じゃあはい、ビリちゃん2球頑張りましょう。はい、2球はさっきお母さんのを見て分かったと思うんですけど、2球はこうやって2個一緒にする。だけどあの子たちは感じで無視してやります。はい、ということで2
やります。なんで2級頑張ってまさかのまさか一番下のビリちゃんが一番勝つなんてハロは動かしちゃダメよ。取るときになる。して、はい、ビリちゃん3級頑張りましょう。3級はその3個と1個始めるやつ。しょう。はい、こうなり。だから3級は今見せますね。こうやってばらばして1個と3個一緒に取る。まあビリちゃんの場合はその虫版ですね。はい。頑張って。だから3個をやって3個と1個でやるの。じゃあこの3個やる。動かしたらダメでしょ。まずちょっと2本見せたいと思います。ビリちゃんがやるのはこうやってだから1個取ったらこの3個1個にする。はい。これが床に落っこちるまでにだからね。落っこったり何落っこちたらそうじゃなしよ。頑張れ。いくよ。動かしちゃダメわかんない。3個が遠い。難しそうビリの。ダメだよ。はい、じゃあ次の人のちょっと頑張って投げてからどこやりました。はい、じゃあまだゆうちゃんできたよ。動かしたりまたこっちに次の番ですね。じゃあビーちゃん3級今のところ1だよ。1次は私の番です。完全やります。これも面白くてこれ子供の役に立つんですけど、これ子供のどういうこれをやったらどういう感じでどういういいことがあるのかというと、これまずこのお母さんの足を何かっていうそれから離さないという目の見る角度がすごくなって、あと素早く動ける石がやるまでに取らないといけない素早いっていう可能性もあります。あと最後に体と目が一緒に動く、体と手が一緒に動くので、そんな感じの脳と体っていうかそんな感じで一緒にできるっていう3つの良いところがあるんで、ぜひなんです。すごい。これで3級が終わりました。これが2級で、これが5級です。今の1本指のやつが。で、今からお茶を飲ませるっていうやつをします。お茶を飲ませるっていうかこんな感じで。で、今お母さんは4つできました。だけど跳ね返っちゃったんで次から片目をつぶらないといけないんですけど、お茶を4個飲ませたらその飲ませた前の人相手必ず返さないといけないっていう、これが今2回戦目なんですけど、返さないといけないっていうルール決まってて、その返すために頑張る、それが面白いところです。で、今2回戦目、1回戦目を繰り返してもいいんですけど、2回戦目もなんかこんな感じであります。2回戦目横に置いちゃダメなんですね。だからそのままゲットしたやつはそのまま手のまんまでやらないといけないんで、ちょっとそこが難しいです。今またお茶をやります。お母さん次は2個。これは3回戦目です。3回戦目はちょっとルールが違ってゴールお家を作ります。そして1個ずつお家に入らせるっていう、本当は動かしちゃいけないんですけど、できなかったら相手の番。次は4級で2個ずつ入れさせるっていう。次が3級で3個と1個ずつ。はい。その次がこの4個1機と出しちゃいけないんですよね、本当は。懐かしいというか懐かしいみたいなんで。次お茶を飲ませます。お母さん2級は飲ませられてその穴にやるんですけど、皆さんは自分のオリジナリティでいろいろ考えてみても面白いかもしれません。これ的にはいろんな詩とかもあるみたいなんですけど、私はまだ勉強中です。
このいろいろなもので試してみたり楽しいので、ぜひぜひやってみてください。これで見本は終了です。先生の勉強コーナーサナ13。はい、今日はお医者さんごっこで手、足、お腹、頭を覚えるよ。はい、こちらはビリギヌル先生です。よろしくお願いします。こちらはウイグル人のサリウヌルさんで、私が今日は婚約者になります。はい、こんにちは。こんにちは。先生、bisschen aggressiv。このサリウヌルさんは頭が痛いそうです。はい。どうし、頭をポップします。はい。他に嫌なことが言えばもうゴムあげてってお腹がものすごい痛いそうです。あと手が痛いです。今日覚えた頭、手、足、お腹を復習していくよ。頭大事なところだからちゃんと覚えようね。バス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 。頭がっていうのはビシンビシンバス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 。頭だよ。次は手、コル。まあ手は日本語でも手だけで簡単なんで、コル簡単。コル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 。ベロを噛む感じ。ルルじゃなくてベロを噛む。コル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 だったら召使いみたいな人になっちゃうんでやめて。こうってやろうね。はい、次はお腹はコサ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 足も少し簡単で、プッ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 パップッパッ。静かな声ね。プッコールプッコールプッコールプップッコールプップッコールプップッ。はい。プップップッ。はい。プッとコール。はい。で、初めからいきます。バースバースコールコールクサクサプッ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 。はい。さて覚えたかな。それでは最後にもう一度復習してみよう。頭になってたっけ。ビッシュバッシュバッシュビッシュじゃなくてバッシュね。ピリちゃん頭になったっけ。バッシュ。手は何だったっけ。コールコール。噛むの忘れずにね。次はお腹は何だったっけ。コサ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 。はい。じゃあ次は足は何だったっけ。ポッポッポッ。ピリちゃん足は何だったっけ。そう。はい。それではチャリキヌ先生の勉強コーナーここで終了です。バイバイ。リクエストやコメント、チャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタン押してねー。バイバイ。